変なことになっちゃったね、べーちゃん。ごめんね。ごめんね、べーちゃん。帰ってきてよ、パパ。ただいま。大変なことになっちゃった。ブレードよ。ね。今日ベリちゃんのトリミングしたんだけど、バリカンの刃間違えて1ミリでかけちゃった。この寒いのに。すごい震えとる。かわいそうなことしちゃった。なんでそんな間違える？ちょっと前さ、バリカンの調子悪くて修理に出したの覚えとる？うん。その時メーカーに1ミリの刃をつけて送ってほしいって言われて、うん、その1ミリの刃をつけたの忘れてそのままかけちゃったの。めっちゃ寒そうなんだけど、なんか背中のね、この肌がもう見えちゃってる。毛は伸びてくるからいいけど、めちゃ1ミリかけちゃった。俺も1ミリだけど、横。どこが？横が。この前風邪ひいとったの、その頭のせいなんじゃないの？怪我じゃないからまだいいけどさ、毛は伸びるから。何にやられたの？ビーチ寒いか。えらいこと伝えたね。ごめんね、メリちゃん。どのくらい伸びるかな？1週間ぐらいじゃない？1週間ぐらいで伸びるかな、ベリちゃん。ちょっと2週間あれば本当に戻るじゃん。なんか部屋の中で着させるかな、それまでね、寒いから。テラヘルツ。あ、いい、あれ使って。うん、ラインが入ってエグザイルみたいになってるよ。エグザイルってそんな風なの？うん、ボーカルの人ね。エグザイル知らないけど。寒い人、寒い人、はい。僕の話を聞いてくれ、ママにツルツルにされちゃった。バリカンの刃を間違えてママに1ミリにされちゃった。なんだかとても寒いよ、冬は毛布がいいのに。僕が震えているのはママの仕業かもしれない。お詫びにパパがマグロチップ買いに来たよ。よし、よかったね、おやつ買ってもらえるよ。すごい買うね、またパパさん。今日はね、ちょっと言わほうがいい。何だったの？私がやらかしちゃって、バリカンを間違えて1ミリの刃でかけちゃって、なぜ着てるか分かんないけど、体ツルツル？ツルツル。まあでもね、しょうがない。バリカンの修理に出そうと思って1ミリのアタッチメントに変えて送ってくださいって言われて、うん、言われた。その状態になってるの忘れてきて、そのままかけた。めちゃめちゃ震えたってね。ちょっと急に寒い。一番寒い時期です。まあでもいいよ、怪我じゃないもん、伸びるんだって。そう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 、ね、そう思った。うん、ちょっと寒いから気をつけて。そこそこ寒いんだって。